こんばんは、夢川大島です。今日柴さんこれご紹介するのが、このタイヤピットさんっていうのはタイヤを、ね、インターネットで購入して自分でですよ。例えば柴田さんがインターネットで一番安いとこ買うじゃないですか。安いの買ってでうちに送るんですよ。そうするとうちが届いたやつを柴田さん来られた時に預かって、それで工賃だけで振り付けしちゃいましょう。ああ、いいですね。安い買い方をする人は皆さんこういうふうに意外とまあ便利にそういうふうにやられてる方多いですよ。そうすると交換工賃、廃タイヤ、バルブ交換だけでできちゃうんです。はい、そういうのもあります。ぜひ利用させてください。はい、ぜひやってください。